今日も、クールにやっていくぜマリオメーカー。ゴール付近が工事中？どういうことだ？ハテナボックスにはマント、壁って書いてあるし、コンベアで飛べばいいのかな？とりあえずはやってみるしかないな。このバネは何かに使うのかな？バネ持っていくと、ホバリングができないんだよね。あれ？何もない感じ？少なくとも、このやり方はハズレだったみたいだな。そこのドアは、罠だと思ってたんだけど、とりあえず行ってみたらいいんじゃないかな？それではお邪魔します。あ、ちょっと私でマリオが隠れちゃってるので一旦姿を消します。これは確かに工事中っていう感じがするな。パウブロックがブラックパックンを倒してくれてるけど、このまま待っていればいいのかな？え、それじゃあ最初に飛んだやつが罠だったっていうこと？なんて言ってる間にゴール。マントでうまく飛んできたら、別ルートのゴールとかもあったのかな？それか。そのルートだと工事通行止めで通れなくなってるのかもしれないんだぜ。それじゃ、いいねして次のコースをやっていくる。お化けの中を走り続けるダッシュ半自動。前回に引き続きテレサコースですか。一瞬ものすごい数のテレサにビビったけど、アミーボを取り続けていける感じになっているんだな。アミーボを取った瞬間って無敵時間でもあるのかな？テレサに当たってダメージを食らっているようには見えないよね。それにしても、一体何種類のアミーボに変身しているんだろうな。おお、最後は私の大好きな不思議種でゴールだアネッシー。半自動って言うと、バネとかでぴょんぴょんしたり走り続けたりするのが多いけど。これも確かに立派な半自動だよね。それでは、今日はあと一つやっていくる。ファイア、スネーク、キャッスル、火の蛇の後ろ。日本語で言うとなんか微妙な感じが。お、いきなりキノコをもらえるんだね。ゆっくりしてるとバブルのタイミングが変わってきてしまうから、ここは、早めに抜けていった方が良さそうなんだぜ。ファイヤー取ったけど、どうすればいいのかな？あ、すごいよ霊夢。クッパクラウンがバブルを運んでくれてるよ。これでここは先に進めそうだな。お次は何かな？どうやら、ファイヤーボールを階段をうまく登らせてやればいいみたいだね。スネークが邪魔で、少し時間かかってしまったのでカットしました。最近カットが多くない？うつ主がスムーズにやってくれればいいんだけどね。砲台をうまく動かして、鍵をゲット。似たようなのを完璧超人さんのコースで遊んだね。んと、やることはわかるけど、最初の1個目を踏むのが難しそう。これは、またカット安定ですね。視聴者様たびたびカットで申し訳ございません。チャンネル登録が増えてくればこのようなことも減ってくると思いますので、ぜひ登録をお願いいたします。あ、高評価もよろしくお願いいたします。視聴者様、なんか本当にいろいろ申し訳ございません。今度は大きなスネークが出てきたよ。さっきのファイアーボールのとこだけじゃ、しょぼすぎるからな。ギミックはしょぼくないですよ。スネークのことですよ。あのスネークに追いつかれる前に、ボム兵を爆発させて道を作っていけばいいんだよね。でもこのボム兵、砲台が邪魔で簡単には着火させられないんだぜ。スネークが先に行っちゃうと、上から砲台が落ちてきて進めなくなっちゃうから急いで爆発させていかないとだよ、霊夢。ここはちょっとゴリ押ししてでも急いだ方が良さそうだね。狙ったところへ確実にファイアーを当てられる腕が欲しいんだぜ。これでもかなりギリギリだったね。このなんとも言えない間が、緊張感を盛り上げてくれるね。ラストスパート、どんな感じかな？ギリギャー。なになになんですか？あの大きい蛇は？まさかこいつの上に乗っていかないといけないのか？ファイヤーフラワーを取って、ゴリ押ししながら進んでいく感じ？ゴリ押しなら、お前の得意分野だろ？それは得意だけど、爬虫類は大っ嫌いだよ。どういうか、なんでこいつの背中に乗れるんだろう？多分、何かのブロックと合成してあるんだろうな。あの、ゴールはまだですか？ゴールが遠ざかったな。霊夢お願いします。今度こそなんとか決めちゃってください。業務、顔が引きつりすぎだぞ。さっきミスったところは超えたし、これでなんとかなるかな？あれ、ゴールを塞がれちゃったよ。そこのトゲネットで壊してやればいいんだぜ。テレサもファイヤーも壊せるなんて、一体この甲羅は素材なんなんだろうね。クッパの甲羅よりも強そうだよね。よっしゃー、これでゴールだー。
今までファイアースネーク蛍光スって追いかけられるのが多かったけど、そのスネークと一緒に進んでいくなんて、斬新で面白かったんだぜ。それでは、今日はこの辺りで終わります。また遊びに来てくださいね。次は、あなたのコースにくるくるくる。